しいわ。もういいわ湧いて。私はちょっとコーヒーいいわ。いるやつは生まれたかな。何を？なんかいるやつがことは？うん。薄めでよかね。うん。はい、伊藤さんコーヒー。どんくらい入ってるかな。もうちょっと入れ、こぼれるよ、それにしたら。よし、よか。よか。一応でか。ここ置いとくか。うん。ゆっくりコーヒーでも飲むか。いっぱい入ってた。見てたら、うん。私はお水を飲みます。水でいいと。あと1週間遅くあげてまだ出るやね、ほかに。そうって失敗しましたかね。ちょっと1週間早かったね、やっぱ。だってね、最後の日曜は仕事よ。うん。どれもされました。1週間。子供は寝たばいな。ホタルがまだ出らんかったね。今やっと出だしよって感じ。ね。そうね。今出だしよって感じね。ここ1週間1週間ずっと増えてきてるけどね。だって雨や。また雨に出たらわからんて。この雨でなかなかね、うん。自然がもう雨で。
何匹かでも出たな。いいよ、かほうともあんだよ。そんなか。うんすげえ次おまんなしうまかったね何か見たなもうこれで出らんかもしれんしで、バーって雨降って降ったらまた出らんやろね。こうやって天気の階段、風の中には出るかもしれない。あんた向こうに入れたわよね。テントの中に。あそこ入れてね半分に閉めたで加藤線がまた新しいの大きいのがつけたお父さんが向こうさんなんか行って高校ストで元気にと思ってまあ、いいキャンプになった方じゃない。ね。もう少しホタルにとってまだよかったと。川の方も横がってんさ川の方も横がってんねこっちが横がったあんまりやかましかやろ、川のと。ちょうど横ぐらいなんかここに切りで川と聞こえる音で。足が開いてたけどよかったってだって川の音を聞いたホタル像を見て、お父さんあれトイレ行ったトイレ一回行った。ホタル見るとき向こうのトイレで訓練してきた。ほんとトイレ行ったってのも私そこ行ってきたよ寝る前にまたねもう一回行ってほぼ燃やしてしまう。カビトにトイレの行ってよかけんがふみよか電気赤々してトイレはきれいかしどっち一つほら外にあるトイレは虫のおるがそうでもなかったば。そうねけどそうなんかもうしゃっちこっちのいかやんちゅうなほら車椅子のあるが人型の、あそこにも行くかってもやったなんかね、先移動しながら川の音を聞いて、
まあこんくらいの人は焚き物になったね。6月にしたら暑かった。うん、もう暑か。6月はもう黄色暑いし、もうなんか蒸し暑かもね。ここ川のここかしく近くにあるけんね、うん冷たかがって。